じゃあね、最後にね、最初ね、チャットのやりましたね。ちょっとね、先生への質問コーナーをやりたいと思います。ね、みんな先生に聞きたいことありますか？あったら、ちょっとね、チャットの方に送ってもらって、先生が答えていきたいと思います。はい、なんでもいいですよ。詰将棋のことでもいいです。王手、タッチ、今日ね、やった内容でもいいですし、あとはもう単純に先生に聞いてみたいこと。あ、じゃあちょっとじゃあ質問聞きましたんで、お答えしたいと思います。どうしても悔しくて負けましたが言えないとき、どうしたらいいですか？ありますね。悔しいね。だけど、やっぱり将棋は負けましたって言わないと終わらないですし、これね、悔しくてもね、言ってください。これね、もうみんな誰もが通る道です。まあ負けました。まあ中にはありませんっていう人もいますけれども、これはね、悔しいですけども、悔しい気持ちをね、ぐっと我慢して負けましたと言えるようにしてください。で、すごい悔しいよね。だけど、その悔しさがね、やっぱりね、次に、つながっていきますので、次やるときは負けました言わないようにね、言わなくて済むようにね、勉強しましょう。なので、悔しくても、その時は負けました言いましょう。最近ね、タイトル取って、棋聖になった藤井聡太先生も、小学生の頃は、あんなに強い先生でも負けたことがあって、負けてね、泣いてしまったことがあるそうです。悔しくてね。だから別に負けましたっていうことは恥ずかしいことではないので、ね、負けました言って、次ね、じゃあもっと勉強して強くなろう。そういう気持ちでね、やってもらえたらいいかなと思います。はい、じゃあありがとうございます。ではじゃあ次の質問ですね。先生は何歳から将棋を始めましたか？ありがとうございます。先生はね、そうですね、9歳ですかね。小学校3年生の頃に将棋を始めました。なので、今日皆さん見てる人は、3年生、4年生、5年生ぐらい多いかな？どうかな？ 6 年生もいるかな？多分小学生の人がほとんどだと思うんですけど、先生は3年生の中頃、秋ぐらいに将棋を始めましたね。はい。だからみんなもちょうど今将棋を始めたよっていう人とか、うん。もう結構指してるよっていう人もいるかもしれないんですけど、小学生のちょうど、うん、3年生、4年生ぐらいっていうのは、かなりね、将棋の理解が早いと思うのでいいかなと思います。まあ中には1年生、2年生でも指せるよっていう人ももちろんいると思うんですけどね。はい。ありがとうございます。将棋を始めたきっかけは何ですかっていう質問ですね。はい。将棋を始めたきっかけなんですけど、将棋はね、お父さんから教わりました。父から教わりました。お父さんが将棋好きだったんだね。で、先生ね、ちょっとお恥ずかしい話なんですけど、集中力がね、あんまりね、ない小学生時代だったんですね。外で走り回ったりするのがすごいね、好きな。中にいるよね。スポーツ大好きな子、いっぱいいるよね。はい、外で走り回るのがね、好きでね、ちょっとね、授業中も集中力が続かない子だったんですね。ちょっと恥ずかしい話。で、まあ、将棋をやったら、集中力つくかなっていうのもあって、それで父が教えてくれたのが一番最初なんですけど、それから、考えるのが好きになって、集中力もついたので、で、学校の勉強もね、少しずつできるようになりましたので。将棋やるとね、考える力とか、集中する力とかね、いろいろつきますんでね、皆さんもね、ぜひ、こうね、もうみんなルール分かってると思うんで、どんどんね、続けてもらえたらなと思います。はい、積みのパターンは何通りくらいありますか？おー、なんかすごいね、高度なというか、なんか確信につくような、いい質問ですね。これね、ちょっと先生分かりません。すみません。積みのパターンは何通りぐらいありますか？これでも相当無限に近い、あると思います。ただパターンって言うと何パターンかに分かれると思うんですよね。例えば、金だったら王様の頭に打つ。横から打つ。後ろから打つとかね。端に追い込むとか。でもね、ほんとね、多分数えたらもう1000とか2000とか、そういうね、パターンあると思いますね。ひょっとしたらもっとあるかもしれない。これなんか自由研究とかにいいかもしれないね。ね、ひょっとしたらこれ調べたらいい研究発表になるかもしれないよ。ね、だからまだちょっとね、なんだろう、自由研究とか、そのね、課題が終わってないよっていう人はね、ちょっと将棋についてね、研究してみた、調べてみたっていうのをね、一ついいかもしれませんね。はい。
ではですね、あともう少し行きましょうか。将棋のプロにはいつなりましたかっていう問題も来てます。あ、質問も来てますね。ありがとうございます。将棋のプロは、20歳の時になりました。20歳ですね。成人式を迎えた20歳の頃ですね。だからちょうど大人になったぐらいに、プロ棋士になることができたんですけども、小学校3年生の時に将棋を始めて、小学校6年生の時に、プロの養成機関奨励会っていうところに入りまして、そこで8年ぐらいですかね、修行を積んで一生懸命練習して勝ち抜いて20歳で四段になりました。はい、ありがとうございます。ではそろそろじゃあ最後の質問しましょうかね。はい、得意戦法は何ですかという質問来てますね。先生の得意戦法知ってる人？知らないね。将棋ね、戦法っていうのがね、いろいろありますんで、ぜひね、一つ得意戦法を持ってもらいたいんですけど、先生はね、中飛車っていう戦法が得意です。聞いたことあるかな？中飛車。真ん中にね、飛車が来る戦法なんですけど、中飛車。あとはね、三間飛車。先生はね、飛車をね、左側にね、もともとここにいる飛車を左側にこう持ってきて戦うのはね、結構ね、好きなんですね。得意なんです。ご機嫌ですか？はい、ご機嫌です。あ、違いますね。ご機嫌中飛車ってことですね。はい、ご機嫌中飛車もよくやります。はい。なのでみんなも、王銀とか、角換わりとか、矢倉とか、なんでもいいんですけど、四間飛車とか中飛車とかね。はい、ぜひね、覚えてもらえたらなと思います。大丈夫ですか？はい、皆さんね、素晴らしい質問、本当にね、たくさんの質問、ありがとうございました。はい、ではですね、このあたりで講座終わりになるんですけれども、そうだ、すごく大事なこと先生言い忘れました。これね、みんな今、将棋盤と駒使ったと思うんだけど、必ずね、将棋終わった後、今すぐじゃなくてもいいんだけど、今まだお父さんとお母さんとやるかもしれないからいいんだけど、終わった後ね、必ず将棋盤と駒、きちんとね、片付けるようにしてください。特に、将棋の駒っていうのは、なくしやすいです。ちっちゃいからね。なので、ちゃんと数えて、片付けるっていうね、習慣をつけると、良いかなと思います。ね、次やるときにね、香車がないよ、桂馬がないよってなるとね、将棋できないですから、きちんと最後は、終わったっていうタイミングで、必ず駒を数えて、しまうようにしてくださいね。駒箱にジャラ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 ってやるとね、その時に飛んじゃってね、なくなっちゃったりもするんで、きちんと数えてしまえるようにしましょう。はい。はい、皆さん、それではね、講座、これで終わりになるんですけれども、皆さん楽しかったですか？どうだった？楽しかった？ありがとう。OK が出てますね。いい顔してますね。まだまだやりたいかな？ね。はい。今日ね、まあ、挨拶と、それから王手、そして、詰みというね、この将棋を始める一番最初にね、覚えると良い3つのテーマをね、やったんですけれども、今ね、ちょっとなかなか、道場とかね、ちょっと行きにくいっていうこともあるんですけれども、ちょっとね、落ち着いたらですね、ぜひ、将棋教室、将棋道場、そしてね、将棋のイベントなんかもね、たくさんありますので、ぜひね、足を運んでもらえたらなと思っています。あとね、お父さんお母さんも今日ね、一緒に見てくださって、一緒にね、こう、勉強できたと思うので、ぜひね、これをきっかけにね、家で、対戦したり、楽しんでもらえたらなと思います。保護者の皆さん、今日ね、ちょっと1時間、将棋の講座ということでやらせてもらったんですけども、サポート、付き添い、本当にありがとうございました。はい。ということで、オンライン将棋教室、お家で詰みを覚えようということでお送りさせてもらったんですけども、この番組はですね、特別協賛、伊藤超短波株式会社の提供でお送りしました。ありがとうございました。